私を呼ぶ者は誰か。そうか、お前か。承知。ここはそういった時間軸であるのだな。ならば私はこう言おう。私はロムルス・クイリヌス。光の槍がごとき腕を振るう真理のサーヴァントである。共に行こう。お前の歩み、私に見せてくれ。あがめよとは言わぬ。お前はお前のままであれ。私は最高神である。ローマを滑る存在であるが。それほど器用な。天然自然のままにあれ。ネロ、愛し子。ローマの栄光と影の体現者。我が妹がごとき皇帝を。愛しているぞ。カリギュラ、月に呪われし子。我が弟がごときローマよ。ディアーナを責めぬお前は、己が罪を知っているのだな。カエサル、おお、カエサルよ。認知など一瞬でできようが、むしろ堂々と婚姻を結ぶべし、それがローマである。アルテミス、私の知るディアーナとは異なる顔。アリスヤから切り離されし、あれはディアーナの愛の具現なのでは。おお、最強の英雄ヘラクレス。父ではないが、我が父がごとき男。彼もまたローマであろうさ。軍神を愛するならば、我が妹も同然。ならばなぜ妹は私を殺そうとするのか。ヤンデレか、これが。その怒りこそ私の罪だ。勝利の女王よ。見よ、天の星々が祝福している。ローマを、ローマを、そしてローマを愛するあらゆるもの。それらを指して宇宙と呼び習わす。世界はロマンに満ちている。そうだ。いずれの聖杯もローマの一部として迎え、この言葉前にも言ったか。新たなるローマである。行くぞ。今こそ拡大の時である。お前は私を知っているな。そう。ローマ神祖、建国王ロムルス。それもまた私である。私は人のロマンと神の挑戦を同時に有している。それもまたかのロムルスと同じだな。私はそう、荒々しき力の権限とでも言うべきか。それが証拠にこの私は、国づくりの一側面たる大樹の槍を持たぬ因果なものだ。私は求める、望む。この手は破壊のためでなく、無明の闇を開き未知へと届き、人を愛するためにこそ。お前に何かを感じていたが、ああ、お前はローマだ。そうか、そうだな。人のロマン、こうも受け継がれてゆく。これだから、私は愛さずにはおれぬのだよ。この霊気にあって、私は官位を捨てた。グランドランサーのままでは、
お前のいるカルデアには限界しえぬようだったからな。だが案ずるな。我が力、我が光の腕はどこまでも届く。お前の求むる場所へときっと道を開いてみせようとも。我が子、ローマよ。この溢れんばかりのローマは、ロムルス様。いな、クイリヌス神としての別側面であらせられるか。はあ、認知せよ、と。それは、おっしゃる通りでありますが、マスターが人類を救うまではその、どうか、どうか。神の鎧、ここにも再び来たるか。案ずるな、すべて委ねよ。これこそクイリヌスたる我が身、神の姿。喜べ、お前はローマの至高を目にしている。共に行こう、ローマの輝く時だ。ああ、そうか、そうだな。ローマのすべてがお前を見守っている。こそばゆい。
私の愛に限りはない。それを見せよう。始めよう。ローマはすでにここにある。降臨である。ローマの輝き、その目に映せ。ローマ、我が道、神へ至れり。この手、世界の果てまでも。うん。ははっ。ローマ。ならば見せよう。今ここで。ああ、共に行こう。はあ！おお！ええ！ローマ！マルス！セプテム！光よ！パラティヌス！おお！マグヌス！ナインライブズ・ローマ！我らの腕はすべてに届き、すべてを裂き、すべてを開く。いずれ空の彼方にさえも。ペル・アスペラード・アストラ！我が獅子より今こそ出でよ。神たる力、光なる力、いずれ星々の彼方へ届く力よ。ペル・アスペラード・アストラ！浅い。魔力が足りぬか。すまぬ。我が子らよ。ローマは永遠なり。わかるな。我が愛を目にしたな。ならばお前もローマとなれ。やはりローマであったか。人の輝き、ロマンたるローマのそれ。